はい、ちょっとこれね、自動車のね、扉に挟んだらね、割れちゃったの、これが。だからこの洋服ね、もうチャックできないから捨てるか、チャックなんか交換できないからね、こんなのね。やってやれねえことねえけどね、これ自分じゃ無理だからね、こんなのね。もう服捨てるか、無理やり直すか。無理やり直すか、どっちかだね、これね。とりあえず無理やり直す。どうやってやるかな。うん、これとこれをまず逆さにするってのを考えたんだよね。で逆さにしてこれをここに縦で、アロンアルファじゃくっつかねえだろうから、こんだけ割れちゃってるからね、縦で埋めて固定しちゃう。どっちにしろこういう使い方しないんだからね、下から開けるってことはしないから。だからまずこれを取るんだけど、どこで引っかかってるかね、これがね。うん、ちょっと構造的にこれが引っかかってるの、これがロックになったのかな。これだね、このロックを削って取って、ここにあるロックがあるよね、これを削って取って、とりあえずこれをね取っちまおう。それでダメだったらここのチャックを移植する。これをとにかく移植する、外してね、無理やり取っ払ってこれを移植する。次の作戦はね、とりあえずやれるところまでやってみましょう。縦で持ちまったらどういうことになるか分かんないけど、この材質が何だか分かんないね。汚い部屋なんだけどね、買うと3万ぐらいしたかんね。もうこれ壊れたらワークマンで買うようだね、なんかをね。プラスチックだから、あ、取れた。でこれをこう取って、こいつをここにくっつけちゃおう、接着しちゃおうっていう考えなんだよね。縦で埋めちゃうか。でここでこう止めるんだけど、どうやって止めるか。これをね、どうやって止めるか。そしてこれはね、動画撮りながらやる余裕はないね。これどうやってやるんだろう。この辺だ、確かこの辺だったよね。あ、そうかそうか、こっちを固定しときゃいいんだ。こっちを固定しといて、これを後から入れるとね。そんでどのぐらいから始めんの、これ。このぐらいから始めりゃいいんだから、ここはこう残しておかなきゃいけないわけだ。こんなにうまくできるかい。こんなにうまくくっつけられるかな。さすがにこれポリパテじゃ無理だよね。こうか。うん、動画撮れてる、これ。確かこの辺、確か位置的にはこの辺だったよね、これね。この辺でこうくっついてたよね。だからこうか。これはちょっと無理かな、組み立てんの。その前にこれ入れなきゃダメか。これ入れなきゃダメだ、その前に。そんでこうだよね。で、こうなってんだから、位置的にはこのぐらいだったよね。でこれをこうやって入れるわけでしょ。こうやって入れるわけだ、こうやってね。入んない、これは。こう入んないの。入るよね。こうだ、こうなってる、このぐらいの感じだ。
このぐらいの感じだ。この状態でこれをくっつけちゃえばいいわけだ、単純にね。これでこちら側に、これ逆だし、こう逆だよ、これこうだよね。えこれ日本製じゃないな、このここにこうくっつけるわけだから、でこれをとりあえずここにくっつけて、くっつけておくと、ここにくっつけておくと、そんでこれがこうきて、でこっちを抜くと。だからね、この位置だ。ここでパテで止めちゃう、止まる、これが。これがアロンアルファでくっつけよう問題なんだけど、これアロンアルファでくっつかねえだろ、アルミ。プラスチックか。パテでつけられる、あのポリパテで。プラリペア効く、これ。プラリペア効くんだったら削る必要なかったよね。これプラリペアで貼れる？あれを。これプラリペアでやればいいのか。じゃあさっき削ったの失敗したね。あのまんまやっちまう、やっつけちゃえばよかったね。あ、でも上が強度がなくなるから一応は正解ってことにするか。じゃあこれとこれをプラリペアで貼り付けよう。とにかくこれくっつくかな、プラリペアでね。じゃあこれをプラリペアで、黒のプラリペアで貼り接着しよう。見えた？ある程度型決めとかないと。ああそうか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 、これはこうだ。でもう固まるまで持ってるしかないね、これね。ね、固まるまで持ってるしかない、これ。ちょっと水分多すぎね。こんなんで固まるかな。指ごとはっつけちゃうような感じだね、これ。これちょっと指ごとはっつけちゃうような感じだね、これだ。
でもっと強度を増すんだったらもっと持っちまうか、これ高くね、高さを出しちゃうか。かな、これで心配になってきちゃったな。これで接着面がとにかくねしょぼい感ね。で指離してある程度出てきた。でちょっとこれあれだね、ちょっとこれで休ませよう。ちょっとこれで休ませよう。疲れた。はい、大体ね、これがね固まっていけそうな気がしてきたんだけど、これ売ってるって今ねコメントもらっちゃったね。苦労してやったのにね、コメント遅えっての。だからこれをここ削っちゃったかね、このロックをね、ストッパーをね、このストッパーになるものをパテで持って、大体この位置だからね、パテで詰めてこれ以上滑らないようにして、で万が一これが壊れたら次は買うしかないからね、買って直すようなことも考えて、ちょっとフライペアだともう限界だと思うんだよね、修理ね。もうやれるとこまでとにかく行ってみようね、アンチ断捨離。諦めちゃいけねえよね。乾くんだこれ意外とね。取り出すってのは難しいね、これなかなかね。ここ削っちゃったからね、ここにパテ持って、でこれを押し込んで、もうこれちゃう固定だね、動かないように。多分このぐらいの位置だろう。そしてこれが入る程度に固定して接着って感じになっちゃうね、これね。でこれ動けばいいだけだから、でこれでもう接着だね、ここでね。何これ、うん、でこれとこれが動かなくなればいいだけの問題だから、手で接着って感じだね、これね。もうダメだね、この服は。ほんでこれでとりあえず直る予定で、ダメだったらこれ買ってきて直せば交換すればいいってことでしょね。でもくっつくもんだね。とりあえずやるとこまでやったから、これで様子見ましょう。はい。